ヨガステインストラクターのこまりです。今日は、朝寝ると効果的なピラティスを行っていきたいと思います。はい、では早速始めていきましょう。朝起きたらもうベッドの上で、ね、できちゃいますので一緒に行っていきます。はい、コロコロしていただいたらまずはですね、肋骨周りをお胸周りほぐしていきます。グー作っていただいて少しですね、こう擦るようにお腹やお胸をコシコシと擦っていきます。体さんおはようみたいな感じでゆっくりゆっくり、まずね体を起こしていきますね。もう力はそんなに入れなくて大丈夫なのでゆっくりとかすっていきます。だんだん慣れてきたら少し強めに肋骨に沿わせるようにして、コシコシとこすっていきますね。お胸の方まで大丈夫そうだったらゆっくりとほぐしていきます。ではもっともっとやっていたいんですが、次は肋骨の下あたりに指を少し入れていただいて、少しだけ体を前かがみにしてゆるゆるですね入れていきます。横隔膜をですね、今から少しお胸の呼吸を取りますので、呼吸がしやすいように横隔膜少しずつ緩めます。肋骨の下あたりですね、少しこう指が入れられますので、そちらを少しですね指入れながらゆるゆる緩めていきます。痛い方はね、手を沿わせるだけでも全然大丈夫なので、少しずつほぐしていきましょう。はい、余裕がある方は逆にぐーっと入れ込んでいただいて、体を前に少し吐く息で倒していきます。余裕がある方はぐーっと肋骨に指を入れ込んで、体を前です。ご自身の、ね、肋骨触ることってあまりないと思うので、少しずつですね、怖くなければ指を入れ込んでほぐしていきます。ところで力を抜いて呼吸取っていきます。お腹はですね、少しきついズボンのチョコを締めるぐらいの感じでお腹は引き込んでおきます。はい、そうしましたら両手を体の横へと置きましょう。大きくお胸で吸って右手を持ち上げます。吐く息で体を丁寧に横に倒しましょう。手の位置きつかったら肘を緩めてもらっても OK です。お胸で呼吸取りますね。大きく右のお胸です。口から吐きましょう。右の胸で大きく息を吸って口から吐きます。ラスト一呼吸です。大きく吸い吐いて OK。 吐き切ったら行くと体をですね、斜め前です。では床に軽く置きましょう。少しねお背中の方で呼吸取ります。大きくお胸で吸い口からふっと吐きましょう。余裕があれば少し指先で床をすすって大きく吐きます。あと3呼吸吸いましょう。吐いて少しずつ背中腰を丸める感じ。大きく吸い吐いて、あと1呼吸しましょう。吸い吐いて OK。 吐き切ったらゆっくりと両手を前です。軽く前屈をしてゆるゆる、お体真ん中で動きを止めて吸い息で丁寧にお体を起こしましょう。一度吐いて反対側もいきます。両手を体の横です。吸い息で左手を持ち上げましょう。吐いてゆっくりとお体を倒します。この時もきつかったら肘曲げて OK。 今度は左のお胸で大きく息を吸い口から吐きましょう。これを続けていきます。大きくお胸です。お腹は緊張したまま吐いて大きく吸って、手を押し返す感じ。吐いて2呼吸吸い吐いて、ラスト1呼吸吸い吐いて結構です。少し手を斜め前、指先を置きます。背中側で大きく息を吸い吐いて、少し手ゆかすしゅ吸い吐いて続けましょう。吸い吐いて、あと2呼吸で吸い吐いて、背中腰丸めてラスト1呼吸吸い吐きます。
両手を前に歩かせて、体前屈で少し背中側で呼吸を取りますね。大きく息を吸い、口から吐きましょう。前屈きつい方、手で前でも OK。 息を吸い、吐いて、大きく背中側で吸って、吐いて、あと2呼吸しましょう。吸い、吐いて、余分な力を抜き出すと、吸い、吐いて、吐き切ったらゆっくりと手をご自身の方に歩かせて、体を起こしていきます。そのまま寝転んでいきましょう。寝転んでいただいたら、呼吸を取りながらインナーマッスル少しずつ起こしていきます。では足は骨盤幅ぐらいに広げていきましょう。足先まっすぐ、顎を引いて背筋を長く保ちます。お腹と背中、薄い平らな状態を作りましょう。お腹軽い力で緊張、お胸で吸います。口から吐いて、右足をアップ持ち上げましょう。お膝の下に腰、吸って、吐く息で左足もアップ持ち上げて90度。この状態きつい方、背中腰少し丸めましょう。このまま呼吸だけ、お胸で吸います。口から吐いて、足は緊張させないで、お胸で吸います。吐いて、トイレ我慢する力を使ってお胸で吸いましょう。吐いて、あと2呼吸吸い、吐いて、ラスト吸い、吐いて、このままできたらいきましょう。吸い、吐く息で左足を遠く伸ばしていきます。骨盤の延長線上、吸い、左足を元に戻し、吐いて右足も遠く、できたらお腹と背中は平、きつい方は丸く、吸い、息で右足を引き寄せ、吐いて左足を遠く、右足をしっかり固定させていきましょう。吸い、元に戻し、吐いて右足、続けましょう。吸い、戻し、重たい足をお腹と背中で持ってく、吐いて左足、肩を下げて首長く、吸い、戻し、大きく吐いて、吸い、元に戻って、吐いて左足、このまま両足行きましょう。吸い、戻し、吐いて両足遠く、背中腰きつかったら丸めます。吸い、戻し、吐いて、重たい足につられないようにお腹と背中しっかりキープ。吸い、戻し、大きく吐きましょう。顎上がってこないように、吸い、戻し、あと2回、吐いて、呼吸と動作合わせます。吸い、戻し、ラスト、吐いて、吸いながら丁寧に戻ったら、右足左足と床に下ろし、少しバッタ動きを止めて、両足真ん中に揃えます。両手少し大きめに広げていきましょう。手のひらは床か天井、どちらでも結構です。大きく息を吸います。吐いて、お腹軽い力で緊張、吸って、吐く息で右足左足アップ90度です。吸って、吐く息で今度は背中を少し床にふーっと落としてあげましょう。この状態で息を吸い、吐いて両足右側に倒します。左の肩浮かないように気をつけましょう。吸い、準備、吐いて、今度は左側にねじっていきます。右の肩落として落として落として、吸って、吐く息で同じこと、右側ふー、背中絶対反らないで、吸い、吐く息で同じことを左側、少しずつ背骨までくるくるくると回っていくような、そんなイメージ。吸い、大きく吐きましょう。トイレのマッスル力をずっと使ったまま右側、肩を落とす、吸い、吐いて左、続けていきますよ。吸い、準備、大きく吐いて右、ラストにしましょう。吸い、吐いて左、吸いながら元へと戻ったら、両手太ももの裏に添えていきます。少しずつ背中をコロコロと転がしていってあげて、背中のマッサージ、できたら太ももとお胸の距離が変わらないようにコロコロ、肘は外に張って、お胸の筋肉も少し使ってあげましょう。はい、今は起きれるタイミングでゆっくり
首と腰に背と体を起こし、背中腰を一度丸めて、一呼吸だけ取りましょう。大きく吸い、吐いて。はい、お疲れ様でした。少しやるだけでもですね、体がスッキリと目覚めてくると思いますので、ぜひ一緒にやってみてください。では今日はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。チャンネル登録コメントよろしくね。またねー。